まずうつ伏せのまま両手を耳の真横に置いて上半身をぐーっと反らせます。腹筋のストレッチです。肘をしっかり伸ばしきると腹筋よく伸びると思います。いまいち伸びない方、ちょっと顎上に持ち上げるとより伸びてくると思います。腰が痛いよって方はこんな感じで肘をついてちょっと顎持ち上げる。これだけでも腹筋が伸びると思います。呼吸は止めないようにしましょう。腰が痛いまま無理しても良いことないので、腰がね痛くない範囲、腹筋が伸びてればそれで正解です。 OK。 そしたら次は肘と膝ついたままお腹を浮かせます。膝つきプランクです。わざと猫背を作ってほしいので、おへそを覗き込むようにわざと腰を斜めましょう。腹筋使う感覚あれば OK です。きついよって方は肘をちょっと手前に自分の方に引くとだいぶ楽になります。逆に余裕だよって方は肘をなるべく遠くにつくとよりきつくなります。腰が痛い方絶対無理しないでください。しっかり猫背作りましょう。腰丸めて呼吸止めないで頑張って、あと少し。よし OK。 次は上半身寝かせちゃって大丈夫です。かかとをお尻に近づけるイメージでパタパタ動かしていきましょう。かかとがお尻につかなくても大丈夫です。できる限り近づけましょう。で、余裕がある方はこうお尻と裏ももの境目、ここの筋肉が動いてるなーって感覚があると最高です。こうやって手でね触ると力入ってるなーっていうのが分かると思います。これスピード勝負じゃないのでゆっくりね、この裏ももお尻意識しながら呼吸止めずにやってみましょう。よし OK。 そしたら上半身こうやって寝かせたまま左足を右こっちに持っていきます。左のお腹の前面、ここのストレッチです。上半身はしっかり寝かせたままつま先を後ろにぐーっと引くと左のお腹伸びてくると思います。いまいち伸びないよって方はちゃんと上半身寝かせたままつま先をね誰かに引っ張られてるイメージでいろんな角度で伸ばしてみるとお腹伸びてくると思います。腰が痛い方は腰痛くない範囲で大丈夫です。呼吸止めないようにしましょう。よし OK。 次反対いきます。上半身を寝かせたまま右足を左に持っていきます。右のお腹の前面伸びる感覚あれば OK です。しっかり上半身は寝かせておきましょう。つま先なるべく遠くに向かってぐーっと伸ばしましょう。こう腹筋とか腹筋ができないとか腹筋してもウエスト細くならない方のほとんどは腹筋の柔軟性不足です。こうやってね腹筋を使うことも大事ですが伸ばすストレッチも大切なので両方この動画では行っていきます。呼吸止めないようにしましょう。この次の種目から上向きになりますのでスマホを持って上向きになる準備しておいてください。 OK です。枕ある方は枕入れましょう。じゃあスマホ持って上向きになりましょう。スマホを手に持ったまま膝を伸ばしましょう。反り腰かどうかチェックしていきます。手を腰の下に入れます。手がすっぽり入ってしまう方、反り腰の証です。げんこつがすっぽり入ってしまう方、かなり重度の反り腰です。かなりやばいと思ってください。これもビフォーアフターで変化出ますので一緒に最後まで頑張りましょう。まずは膝曲げたまま足を持ち上げます。お尻が床から浮くぐらい足を上げましょう。前ももをお腹に近づけるイメージです。お腹下っ腹のあたり使ってる感覚ありますか？しっかり呼吸は続けましょう。どうしてもきつくて上がらないよって方は肘とか手で床を押してちょっとずるしても大丈夫です。呼吸止めないで頑張って。きつかったらサボってもいいですよ。あとはね再生速度調整して自分がやりやすいペースに変えても大丈夫です。よし OK。 そしたら次、右足を大きく外回ししていきます。内側から外に向かって、時計回りと反対反時計回りに回します。大きく回しましょう。股関節ゴリゴリなるよって方は痛みがなければ、そのまま大きく回して大丈夫です。痛みがある方はゆっくり小さく痛みない範囲で回していきましょう。こうやって反対の足はね立てておいても OK です。
でこれもスピード勝負ではないです。ゆっくり大きく普段動かさない範囲で動かすことが目的です。呼吸をまとめないようにしましょう。よし OK。 そしたら次、左足、これも内から外に大きく回していきます。今度は時計回りですね。こっちも同じくゴリゴリ鳴る方、痛みがなければ大きく回して大丈夫です。ただね、股関節ゴリゴリ鳴るのがすごい気になるって方多いので、一応その専用の動画も作ってますので、概要欄貼ってますので、どうしても股関節ゴリゴリ気になる方は見てください。スピード勝負じゃないですからね、なるべく大きく回す。呼吸を止めないようにしましょう。皆さんついてきてますか？きつかったら再生速度調整したりとか途中でサボりながらやってみてください。 OK。0秒はトルで9セット。